horipoy michi de jon kai serusuman ga sohin uro no ni kurosite imasta. Kore wa hon no susukan mai ni so no chiki o tureseta bagari de hotondo no murobito ga sudeni karis no sohin o mi ni shite imasta. Soko de kore wa sohin o mitsu koto o kitai shite machi no hasu reo suga shimashita. Nanika no shinkikoki yaku. Zannen naことに道路はほとんど人通りがなく、serusumanがhikaiそうとしたと機嫌への叫び声に通じて森の旗から神田木叫び声が聞こえた時、これは閉じ込められたナヌキを発見しました。これらのアライグマのような生き物は割で知られていました。この個体は怖くて無力な様子で、セルスマンはもがいている生き物を解放しましたが、あなたが傷の手たいてをする前にその生き物は地下に飛び出しました。翌日、これはいつもの道を歩き始めた時、捨てられた館を見つけた。それは錆びて古いものでしたが、おそらく地元のそれを売ることができました。セルスマンはそれをピカピカになるまで磨きました。これは夜間を天病人に運び現象それを大地に差し出したような礼拝のために動しが必要だったのでタイムが完璧でした。これらは宇宙を注ぎ始めた式典を開くためにかなりの値段で彼のことを購入しました。毎月のことですが、夜間の呼び出しが早すぎて入れへんの頻繁にさい。加熱する必要があり、暑い時は奇跡の終わりまでに毎日人の手の中でうねうねしているようでした。主導した位置は購入したことで出ませたと感じ、自分自身を説明しました。翌朝、セルスマンは鍋を調べが何も以上は見つかりますでした。一杯の茶が夜間に火をつけたと思われるのを助けることを願っていました。数秒以内に金属が汗をかき始めました。突然それはじけれたの毛皮で覆われた一時停止を生み、そして家で尖った花をセルスマンがに試験したセルスマンはタヌキを解放したセルスマンはそこを受けた小がのイバルと変身する変身だったタヌキの尻尾を持っていたが彼らは大抵横さんに恥ずかしいいたずらをし、ダリキンの網の降らせたりする厄介なトリックスだった。その後それが解消されてかや会社の外にタヌキ像を置きいたずらさを騙して他の場所に連れて行ってしまう人もいます。しかしこのタコは安笑っただけだったな。セコナムボビな姿を選んだのか、タヌキは永久マンに恩返ししたいと説明したけど、夜間みたいに暑くなりすぎた。ゴシゴシ磨かれたりするのは嫌だ。それをもセルスマンのロフトもこの名誉ある時主体に感銘を受け、その日からタヌキは人の尊敬される客となり物語を語り、最も真面目なそれをさえも楽しませるトリックを披露したりする姿が頻繁に見られるようになったタヌキ。セルスマンはよく訪れ、また普通の夜間で入れてお茶を分けしましょう。抱きしめたくないトリックしたのじゃがいも。トラブルから逃れられないエロキソの迷惑な弟について話しましょう。